新ラランショツアーで連日のライブを終えた4匹は森に帰って各地方での出来事を思い出していた。いやー、久々のライブだったし、最初の3日連続は特に大変だったな。グルグル。そうだね、カルマもめっちゃ集まったし、いい出会いもたくさんあったな。やっぱり一番忘れられないのは名古屋のブーちゃんかな。ブーちゃん、よし、名古屋のライブも頑張るぞ。おお。って誰、知らない間に仲間が増えている。違うブー、僕はブーちゃんって名前だブー。ブーちゃんも人間界で暮らしてるの？そうだブー、僕はこの名古屋を中心にっていう料理店をやってるブー。それはすごいな、尊敬する。ライブの合間にもお邪魔したいな。どんな料理を作ってるの？豚肉に衣をつけて油で揚げたとんかつに味噌だれをかけた味噌カツっていう食べ物だブー。へえ、豚肉を油でっておい。じゃあお店で待ってるブー。ブーちゃん元気かな？いや、ライブ中もずーっと気になって仕方なかったんだよな。きっと来月また名古屋に行った時に会えるよ。そうだね、きっと元気にやってるよ。あれ、そういえば来月はどこでライブだっけ？来月は2回目の新羅万象ツアーとピーコンとかハロウィンのイベントがあるって。え、何ハロウィンって、何美味しいの？いや、食べ物じゃないから。その時であった。ああ、突然叫び始めたタヌキ、果たして彼は何を思い出したのか。次回、動物たちのパーティー、10月も楽しみが盛りだくさん。